これでわかるロマノフ朝前編。1613年から1917年までロシアに君臨し、ロシア革命によって滅亡したロシアの歴史上最後の王朝です。ロマノフ朝の始まりはミハイル・ロマノフからです。1598年にリューリク朝が断絶し、スワーリのいない混乱の空白時代が続いた後、選出されわずか16歳で即位。ここから300年ロシアはロマノフ朝が続きます。ミハイルが選ばれたのはそんなに力がなさそうで強力なリーダーにならないと思われたから。伝えられるところによれば、ミハイルを選ぼう、彼は若いし未熟だからとある貴族は選挙中に言ったそうです。確かにミハイルはそんなに大きなことをしなかったのですが、その子孫たちはとんでもないことをやらかしてくれます。この全国会議は貴族、人民、コサックが参加していました。コサックとは、人種はロシア人だけでなく、ウクライナ人、ウズベク人、ベラルーシ人、トルコ系、タタール人、アジア系やドイツ系ロシア人。言葉も通じない人もいて、通訳の人もいたりします。14世紀以降、農奴制や重税を嫌って逃亡した人たちがロシア南東部に定住したのが始まり、ツアリの支配から逃れるため一層武装化します。あの驚異的なコサックダンスからも彼らの身体能力の高さはわかりますよね。アレクセイ、農民の移動の自由を奪う農奴制の立法化をしました。もちろん不満が出てステンカ・ラージンの反乱につながります。ドン・コサックの指導者であったラージンはコサックを率いて1667年反乱を開始。政府や商人の船を襲い奴隷を解放しましたが、結局ツワーリの軍隊に鎮圧されます。実は彼が政府に引き渡されたのは他のコサックによってでした。というのは、政府はコサックを締め付けるよりある程度の自由を与えて緩やかに支配するようにしたのですが、大きなコサック集団に武器、食料、貨幣などを定期的に与える代わりに国境警備を委ね、これによりコサック内に格差が出ます。ラージンは富裕層コサックに政府へ売られ処刑されたのでした。ピョートル一世、ロマノフ家を語るには外すことのできない人。何をするにもワイルドでした。国外と海外、そして家庭内でも争いが絶えない生涯でした。家庭内争い1、ソフィア。彼らの父アレクセイが後継者を指名していなかったため、腹違いの姉ソフィアがライバルになりました。ソフィアはピョートルが10歳の少年皇帝だった時代に摂政として権力を握ります。この時代、女性が政治の表舞台に出ることは極めて稀なことで、その後のロシア女帝の下地を作ります。ソフィアはピョートルと彼の母を田舎へ追いやり、監視下に置き安心していました。彼女は摂政として奮闘。しかし7年後にピョートルが軍隊を引き連れて戻ってきます。勝利したのはピョートル。そしてソフィアをノボジェービチ女子修道院へ幽閉しました。その後、外遊中の最中、ピョートルのもとに騎兵隊が反乱を起こしていると連絡が入ります。ピョートルはすぐにソフィアだと思いロシアへ帰国。彼は反乱者を拷問にかけて斧で首をはねていきました。しかしソフィアとの関連はとうとう分からずじまい。彼は腹いせで修道院のそばにも死刑台を作ったり、首謀者3人の死体をわざわざソフィアの部屋の窓の外に吊るしました。兄弟喧嘩としては激しすぎます。その状態でもピョートルはソフィアを恐れ、常時100名の監視をつけるほど。そして6年後にソフィアは無念の死を迎えました。家庭内争いにエブドキア。ピョートル大帝は政略結婚での最初の妻エブドキアを愛していませんでした。愛人を作り、エブドキアをスーズダリの修道院に追いやります。彼女は修道院で静かに暮らしますが、その10年後ぐらいからグレボフ少佐と愛人関係になりました。彼らの幸福は9年間続きましたが、ピョートルがこのことを知ってしまい、グレボフは捕らえられ拷問され自白、そして四つ裂きの刑になりました。エブドキアはグレボフの処刑の場に立ち会わされ、目をそらすことができないよう兵士たちに無理やり彼女の目を開かせられたそうです。
家庭内争い3、アレクセイ。ピョートルとエブドキアの息子アレクセイは政治に興味がなく王位継承権を放棄。出来の悪い息子だと思っていたピョートルはあっさり承諾し、修道院に入ることを命じ、自分は遠征に出かけます。アレクセイは修道院に入るでもなく何もしていませんでした。それがバレてピョートル激怒。ピョートルから逃げるべくアレクセイはウィーンに亡命。ただ、ピョートルが亡命なんて許すはずがありません。探し出して拷問して、いろいろ白状させ、死刑判決。ペトロ・パブロフスク要塞に入れられます。ちなみにここはこの後、公女タカラノーバ、ドストエフスキーやレーニンも入りました。でもアレクセイは死刑になる前に死んでしまいました。拷問のためか、自殺か、父に殺されたかは謎のままです。ピョートル大帝は自国が他のヨーロッパ諸国よりもはるかに文明が遅れていることを知っていました。1697年、約250人からなる大使節団を先進ヨーロッパ諸国に派遣。身分を隠して自らイギリスやオランダを訪れました。ただ彼は身長2メートル13センチの大男であり、バレバレで周囲の人たちは扱いに困ったとか。また西洋化を目指しロシア人のアゴヒゲを嫌い、顎ひげに税金をかけました。しかし、ひげは死んで天国へ行くのに必要と思われていたので、税金の方を選んだ人が多く、気の短いピョートルは自分でハサミを振り回し、切ってしまいました。1700年、大北方戦争。バルト海の貿易を牛耳っていたスウェーデンに戦争を挑み、勝利を収めます。その勝利でロシアはバルト海をゲット。1712年、バルト海に面するネバー川の河口に西欧の窓とされる都市サンクトペテルブルグを建設して、首都モスクワからサンクトペテルブルグに移しました。サンクトは聖、ペテルは首都で知られるペテロ、ブルグはドイツ語で町なので聖ペテロの町となりますが、実はギリシャ語ペテロは英語読みでピーター、ドイツ語でペーター、フランスではピエール、イタリアではピエトロ、そしてロシア語読みではピョートルです。つまりピョートルの町というのに等しい。ちなみに余談ですが、後に第一次大戦の時、ドイツ語が問題視され、ロシア語のグラードに改められ、ペトログラードになり、レーニンの頃にレニングラードになり、ソ連崩壊後またサンクトペテルブルグとなりました。エリザベータ。おしゃれに命を懸けていたような人で、ドレスの数は1万5千着にも上ったと言われます。モスクワ大学を設立し、国内の近代化を推し進めました。子供がいなかったため、甥を指名しました。ピョートル3世。けれどその甥はプロイセンびいきでロシアに興味なし。政治よりもお人形さん遊びに夢中だったので、エリザベータは諦め、ではその子供に期待ということでお嫁さんを探します。そこで気に入られたのがエカテリーナでした。彼女はロシア語やロシアの歴史、宗教などを熱心に勉強し、プロテスタントからロシア正教に改宗。もともとはドイツの小貴族出身でした。この後、ロシア史上最強の女帝とまで呼ばれるようになるのですが、皇帝の妃でありながら、なぜ女帝へと上り詰めたのでしょうか。それはロマノフ朝後編で詳しくご紹介いたします。では、こちらの絵をご覧ください。ヴァシーリー・スリコフのストレリツィ処刑の朝。1698年7月にモスクワで大規模なストレリツィの反乱が起きましたが、ピョートル大帝により鎮圧されました。その場面を描いた作品。モスクワの赤の広場で処刑されたのですが、そこもちゃんと描かれていて、人々の表情もとてもリアルですね。ロシアの画家はイリア・レーピンをはじめ、表情による表現力がすごいと思います。お疲れ様でした。後編はエカチェリーナ大帝からラストエンペラーニコライ2世までです。ご視聴ありがとうございました。